とりあえず休憩です。でまだスポティッツァまでちょっと時間があるんですけど、途中で休憩してみました。自然が豊かですね。ここはなんか釣り堀になってるのかな。ミランさんが歩いてます。ちょっと行ってみましょう。お、すげえ、それいいっすね。おー、すごい。すごい。わあ、すげえ。すごい。ミランさんもうこの道30年みたい。離れてきー。あいつらトランポリンで遊んでんのか。やっほーやっほーみんなへっぴり腰。ここは釣り堀兼レストランらしいです。この中にどんな魚がいるかはまだわからない。なんかタイの釣り堀みたいな感じですね。すごいな。みんなここに座って餌釣りでもするのかな。で真ん中。さあエンジン。もうこのへっぴり腰がすごいね。こうやった方がいいんじゃない？こうやって。なんか分かってる分かってる。曲がり。晴れてたら結構良さそうなロケーションだよね。釣りはできそうですか？できないことはない。何の動画なのにこれ。シュールすぎる。で、うなはカバン壊れちゃった。トランポリンしててカバンを壊しトランポリンが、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 トランポリンやぶ。カット。トランポリン絶対破れるねって話してたら、カバンが破れます。いや。はい。はい、パリッチコに着きました。皆さんここはどんなところですか？あ、いいところです。いいところです。小学生。はぶられたな。この輪にはちょっと入れなかった。イエーイ。はい、うなさんここはどんなところですか？ここはパリッチという湖です。ちょっとテレビ的だね。V6 の番組。はい、どういうところ？セルビアの最北端の町で、ここからハンガリーの国境まで10キロぐらいで、そのオーストリア・ハンガリー帝国時代の趣が強く残ってる町です。素晴らしい。綺麗なところで、この湖は有害物質が含まれているので泳げません。本当それ？本当本当。綺麗な。遊園地とかが併設されてるんだよね。パリッチと、あ、遊園地じゃない、ごめんなさい、動物園でした。動物園。さっきから遊園地の話だったりするから、さっきからずっとディズニーランドと遊園地、動物園ね。あるよね。パリッチ動物園夏はスワンボートがいっぱいあります。あ、そうなんだ、本当にあるんだ。
これ直くん一人に愛すると一人の観光者だよ。孤独な青年。孤独な。老人と海。ヘミングウェイや。水の中に浮いてる。可愛い醜いアヒルの子。さあ本日はどこに来ていますか？ティーボーンステーキ食べに来ました。どこへ？スボティッツァ。スボティッツァ。なんでスボティッツァのティーボーンステーキは有名なんですか？安くてうまい。安くてうまい。CM みたいな。じゃあティーボーンステーキをこれから食べるにあたっての意気込みをお願いします。なおくん一言。しっかりビール飲みます。今日サラダだ。サラダだけ。ベジタリアン生活。ベジタリアンステーキ。ある家？はい、本日の目的地スボティッツァの中心街に着きました。ここは多民族が集まっているようです。一番多い民族はハンガリー人で 35%、 次にセルビア人で 26%、 南スラブ系のブニエバッツ人が 11%、 そしてクロアチア人が 10% とユーゴスラビア人が 7% という比率らしいです。街中はさまざまな言語が混ざってるんでしょうかね。楽しみです。どうですか？綺麗ですね。カザリシテっていうのはハンガリー語ですか？カザリシとセルビアはまあクロアチア語。クロアチア語。まあスボティッツァにはクロアチアの人が多い。まあセルビアの北部、クロアチアとハンガリーが一番多い。じゃあこれ優しい。いいよ。マフラーじゃなかった。これミラスのセーター。これね。あるね。じゃあこれでチェンジ。なんでガニ股だ。映してない、やめなさい。どうミランさんのセーターは高いかい？最高です。マフラーにもなるし、体も温めてくれる。寒そうだよね。だって朝ね、17度で晴れてたの。そうね。ポカポカね、もう日焼けするんじゃないかってぐらい暖かかったから。さすが2月は。ヒートテックは？いや、これも暑いぐらいだろうなって思ってたの。そして、ね、お母さんにちゃんとコート持ってきなさいって言われたんだけど守らなかったから。さあこれからミランさんおすすめのティーボーンステーキを食べに行きます。もうレストランがこの近くらしいんですけど、ここかな。
多分ここですね。わ、なんか入り口がすごい。入ってみましょう。うわ、高級。はい、お疲れ様。今年よろしく。お願いします。いい顔しとんな。最高。やっぱ平野さんがいるとビールの味全然違うでしょ。最高。Šta je malo širi tanjir? Ne, ja se izvinjam što ga nisam ranije rekao. Molim. 皆さん、僕らのティーポンステーキはまだ来てないです。来てないっす。注文したっけ？だってミディアムレア。あやちゃんは今日これから運転です。ティーポンステーキmeđu red. Još jedan za vas. 通訳以外の仕事もしてる。マネージャーみたいな。セルビアのすごい。 Gospodin ne jede ili da donesem još jedan tanjir? Odmah. めちゃくちゃでかく見えるね、あやちゃん。レイビーソースみたいな。レイビー。 Ja se izvinjam, da li volite biber? Da. Svežu pleveni. タンメンね。 Izvolite. 美味しい？ I ako volite parmezan, ja bih doneo još malo parmezana za salatu sa 2個 rukom. どうした？ Izvolite. Znam i ja sam takav. Uživajte. あ、美味しい。ちゃんとメキシカの味がする。チーズが。僕大好き。これみんな食べて。面白い。やるのが好き。やりすぎでしょ。めっちゃかかってる。なおくんはラザニア？僕はラザニア、これもうすごいチーズが伸びて、おーいただきます。美味しい。直でいい感じ。パルメザンチーズ。うまい。眉。あやちゃんも肉に圧倒されてるね。おいしい。おお。すごくない？いいチーズだね。わお。汚いことしてた。食べ方わかんない。めちゃくちゃいい匂いがする。そう。これね、ムチカリッツァとセルビアのね、あとメキシカの融合みたいな感じが。ちょっといいね。でもそうね、豆感があるよね。一応メキシカン、ナチョス。あ、うまい。そう食べてみんな。これにすればよかった。嘘。他する？これにすればよかった。いや、本当に美味しい。食べて。ちょっと。これだけいいよ、トルティーヤ。おお、チーズがすごい。うまい。融合でしょ？ムチカリッツァとそうね。メキシカンの。ちょっとピリッと。ピリ辛。セルビアン風メキシカン。そう、本当にその通り。なんかでかい。何？俺の前にパンしかないんだけど。何そのソース？グレービーソースだね。これグレービーってやつ。典型的なアメリカ人にグレービーソースって言ったら、いやソースはいらないって言われた。グレービーがもうソース。いきます。
大きかったね。うまくない？これも美味しいよ。詰まっちゃうんじゃない？私なんかセルビアチャンネルで肉ばっかり食べてる気がする。そうね、肉の女や。なんか田舎ならではの肉っていう感じ。もうダメだな。なんかその繊細さとかそんなにないけど、 Samo da pitam da li je dobro pečeno kako ste i tražili. Drago mi, uživajte. ちょっと今後一切食レポはやめます。やらさせていただきます。いっぱい食べました。あー、美味しかった。美味しかった。美味しかった。うなはもう眠たい。じゃあ今日の動画はここまでです。おやすみなさい。